幕の天幕のスノーピークね。スノーピーク。っていうのにみんななんかおしゃれなキャンプしてますね。何この台。何これ。オキストやめたんですか？十分。これはちょっとってなんの？俺照明だけかと思った。いや出るんだ。はい、じゃあね、今日は 4×4 のタープをこれに貼っていきたいと思います。これ登場です。すげえ音符が来る。これいい。これいいや。まあこれ室内だと効果的だと思うんですね。外だからね。周りにつっちゃうんでしょうね。
タープかぶせて暖房なしで寝てみます。生きてるかな、朝まで。大丈夫かな、朝まで生きてるかな。ファスナーをね、よいしょ。暖房なし。温度計持ってくるの忘れちゃったな。はい、じゃあおやすみなさい。はい、おはようございます。完全にね、外は雨です。雨。朝はね、チリビーンズを温めてます。今ね、はい、じゃあ朝食食べてね、撤収して帰りたいと思います。薪ストがびちょびちょ。